You are listening to Ricky's Podcast Courage. It is brought to you by DJ Ricky がお送りいたします。グッモーニング、ポッドキャスト大学の DJ リッキーです。この番組はポッドキャストことを勉強できるポッドキャスト番組をお送りしております。ポッドキャスターに関係する最新のテック情報や機材レビュー、海外情報、ライフハック情報を Apple Podcast、Spotify、Stand FM をキーステーションにオンエアしております。今日お届けするトピックはこちらでございますので、よろしくお願いいたします。ポッドキャスト収録で残響を少なくする3つのコツ、ということで、なかなか残響はなくならない今日この頃でございます。はい、残響、なかなかね、部屋で収録してるとね、撮れないんですよね。いやー、ですね、スタイフのメッセージのところにですね、まあ、こういう質問をいただきまして、あ、残響についてはあんまり語っていなかったなと思いましたので、ここでまとめさせていただきたいなと思います。音声配信、ポッドキャスト収録を頑張っている中にですね、残響がどうしても入ってしまう、いわゆるエコーっぽくなってしまったりとか、なんか広い空間にいるとですね、意外とね、残響って入っちゃったりするんですよね。で、この残響がね、逆にまあいいっていう場合もあれば、なんかいやー、ちょっと残響微妙だなって思う場合もあるんですよ。残響が若干あった方が、なんかその空間を演出できる感じがして、それがいいっていう場合もあるんですよね。この辺ちょっと残響をどう考えるかっていうのはまた別テーマになっちゃうんですけれども、今日はですね、やっぱり残響をなくしていくっていう方向の中から、どうやったらですね、残響をですね、まあ、スタジオじゃない場所で、なくしていくことができるのかということについてですね、ちょっと深掘りしていきたいなと思います。先ほどもちょっとご紹介しましたけども、みそやんさんっていうですね、音声配信、スタイフの方で配信している方からお便りをいただきまして、ちょっとですね、お答えしていきたいなと思っております。まず一つ目のコツとしましては、こちらですかね。リフレクションフィルターを使う。リフレクションフィルターっていうのは、なんかこう、スタジオについているような、こう、なんていうのかな、ポチポチじゃなくて、モコモコした壁があるじゃないですか。吸音材が入っているような壁があって、それをですね、こう、なんかマイクの周りにこう覆うようにですね、こうつける装置があるんですけど、まあ、そういうリフレクションフィルターをマイクの周りにつけたりとかして、残響音をなくして、それをですね、まあ、こう普通の部屋で収録してもスタジオで撮ったようなですね、デッドな音ですね、残響が跳ね返りがない音を実現することができていきます。このリフレクションフィルターですね、結構手作りで作っている方もいらっしゃいましたね。サウンドテックラボの方なんかもですね、自作で作ってブログの記事にされていらっしゃいましたけれども、段ボールで、その段ボール、大きな段ボールの中に布団を入れて、その布団の中にいわゆるマイクとか IC レコーダーを入れて、そしてそこで収録すると、すごくですね、跳ね返りのないスタジオで作ったかのような、そういうですね、こう雰囲気を出すことができちゃうんですよ。これはね、無料でできる、すごく画期的な内容だったんですけども、まあ、そういう風にすることもできますし、またリフレクションフィルター、だいたいAmazonだったら3000円とか、まあ、4、5000円でもですね、それなりのリフレクションフィルターを買うことができますし、高いのではね、多分1万とか3万とかですね、そのぐらいのものもあります。ちなみにリッキーはどういう環境にしているのかと言いますと、吸音材ですね、タンスの弦の吸音材を壁に貼り付けまくっておりまして、背中の方はですね、なんだろうな、クローゼット、あ、違うかな、なんだっけ、ハンガーですね、ハンガーラックに布団をかけてですね、布団をダミー的な吸音材にしてですね、ちょっとこう、跳ね返りをなくすようにしています。ただ、あんまりね、こう、効果がね、感じられないんですけれども、まあ、
ちょ、あの前比較、あのポッドキャスト大学で少し比較したときは跳ね返りがですね、あの少し少なくなっているというのはですね、あのヘッドホンで確認することはできました。はい、まあでもリフレクションフィルター1個買っておいた方が割とこうコスパもよくですね、作りやすいかなと思います。あの部屋にね、なんかこう吸音材とかパチパチ貼るの結構大掛かりですし、なんかその部屋もさ、なんかこういろんな家族が使っていたりとかすると、なんかいろいろやられると嫌だっていう思う方もいるじゃないですか。だからまあポッドキャスト収録のためにリフレクションフィルターを1個買っておいて、必要な時にね出して、そして収録するっていうやり方が一番スマートではないかなと思いますし、リフレクションフィルターを買うのが面倒いってあれば、まあタンスとかですね、洋服ダンスの中で、まあ、マイク持ってって収録すると非常にですね良くなりますし、布団とかですねくるんだ段ボールの中で収録するっていうやり方もありますけど、まあそれ自作の手間がねかかるんでね、ちょっとそれどう取るかね、ちょっと絶妙なところですけど、まあそんなやり方も あるということで一つご紹介でございました。では、2つ目はこちらですね。狭くてごちゃごちゃした部屋で収録をする。狭くて部屋でごちゃごちゃした、部屋がごちゃごちゃした、場所で収録していきましょう。まあ、これ理由がありましてですね、広い場所はやっぱりね反響しやすいんですよ。広くて、何もないところはですね、その音がもうどんどんこう壁に当たってまた跳ね返ってきてですね、残響ができやすくなってしまいますので、広い部屋はダメです。ですので狭くてごちゃごちゃしている、まあここね、狭くてごちゃごちゃってすごくキーポイントなんですけども、やっぱり狭い方が残響ができづらいっていうところですね。4畳半、5畳半、6畳半、まあ、6畳っていうか なんとか平米ですかね。なるべくその小さい書斎みたいな部屋とかですね、非常におすすめでございます。で、ごちゃごちゃしたっていうのはですね、やっぱ本とかなんかね、わけのわからないものがいっぱいあった方が障害物が、ね、いっぱいあったですね、音がね分散するんですよね。音が均等に跳ね返ってくるような何もない中ね、なんつうかな、このミニマリスト的なお部屋をですね、ちょっともうこれミニマリストを批判してるわけじゃないですけど、ミニマリスト的な何もない部屋はですね、なんかこう跳ね返りやすいんですよ。だからあえてですね、障害物をたくさん並べて、まあ、本とか、なんか棚とか、なんかね、布団とか何でもね、置いといた方が割とね、障害物がいっぱいあって音が散らばってくれてなくなってくれるっていうですね、そういう特性がありますから、まあ、狭くてごちゃごちゃしたですね、もう本当に人がね、なんか布団が引けないようなですね、そんなお部屋で収録すると非常に良くなりますので、ぜひ参考にしていただけたらなと思います。決してミニマリストをですね批判してるわけじゃなくて、ちょっと例えとして使わせていただいた次第でございます。はい、そして最後のコツはこちら。床にラグを敷き詰めてみる。これは結構大事ですね。床がですね、いわゆるフローリングだったりとかしたりとか、コンクリートだったりすると結構ね跳ね返りますよね。残響になっちゃいますので、モコモコしたラグ、これラグいいですね。ラグ非常におすすめです。ラグを入れるとですね、吸音率がすごく上がります。ですのでラグを買ってですね、床に敷き詰めていくだけでもかなり音の効果が上がります。残響がなくなりやすくなりますので、ぜひ参考にしてみていただけたらなと思います。なんだろう、 IKEA とかもですね、結構ねこっちアメリカの IKEA なんかですね、120ドルぐらいで結構大きめのねラグを買うこともできますのでね、ラグ比較的安くいろんな場所で売ってますので、ぜひ、チェックしてみていただけたらなと思います。まあラグじゃなくてもね、いろんなものでもいいと思うんですけども、でもやっぱラグの方がですね、非常にまあね、おしゃれですしね、ファッションにね、部屋のなんかインテリアに合わせて、使うこともできますので、ぜひラグなんかを入れてみてはいかがでしょうか。今日はポッドキャスト収録で残響を少なくする3つのコツをご紹介させていただきました。1つ目はリフレクションフィルターを使ってみる。2つ目が狭くてごちゃごちゃした部屋で収録をする。ポイントは狭くてとごちゃごちゃですね。3つ目が部屋、床にラグを敷き詰めてみるっていうところでした。ぜひ参考にしてみていただけたらなと思います。かつてですね、1年半ぐらい前ですね、日本にまだいた時に、リビングでなんかこう夫婦でも、まあ、ポッドキャストやってみませんかみたいな感じで思って、ちょっと収録してみたんですよね。そしたらすごい跳ね返りがあって、
やっぱりリビングやめたんですよね。狭い部屋が良かったなと思います。あのね、リビングはねすごく跳ね返るので、いやー、これちょっとね気をつけていただけたらなと思います。ぜひですね、どっかにこもって、タンスにこもってですね、あなたの音声配信ポッドキャスト収録してみてはいかがでしょうか。今日もここまでお聞きいただき誠にありがとうございました。また明日、明後日も収録してお届けしていきます。今日の合わせて聞きたいは、 Zoom のリモート収録で気をつけるべき3つのポイントということでご紹介させていただきます。 Zoom でですね、ポッドキャスト音声配信撮ろうっていう場合もあると思うんですけども、ちょっとね収録の時にね気をつけるところがあるので、ここを気をつけておくといい音になるというコツを紹介させていただきました。概要欄の方にリンクを貼っておきます。そして、最新のポッドキャスト関連ニュースとしましてはですね、たまたまこの BSW とですね、 BSW というこのアメリカでいろんな機材を売ってるメルマガ、会社のメルマガを見てみたらですね、このビデオポッドキャストが取りやすいようなインソフトエアリンクプロというですね商品を見つけました。これ以前にもちょっとポッドキャスト関連ニュースで紹介した eCam ライブに似てるんですけども、このリモートでいろんな人とですねビデオで収録してポッドキャストする、ビデオポッドキャスト撮るときに使えるようなですね、そんなサービスになっております。10時間のクラウドストレージがあったりとか、あとなんだろうな、いろいろとフル HD で、ね、撮れたりとか、いろんな機能がついているですね、そういうですねソフトウェアですかね、 Mac でも使えるソフトウェアがありましたので、ぜひリンク貼っておきますので気になる方はチェックしてみてください。ちょっと使い勝手はですね、まだ他のチャンネルの方の方で情報を見てないのでわからないんですけども、本当にコラボでリモートで収録、ビデオ収録、ビデオインタビューとかですかね、そういうのがしやすくなっているような、そんなソフトウェアになっております。ビデオポッドキャスト考えている方はぜひチェックしてみてください。あ、すいません、ちなみに全部英語の記事になってます、すいません。さあ、今日のラジオはポッドキャストいかがでしたでしょうか。リッキーのツイッターの前にポッドキャスト情報やライフハック、ガジェットに関する情報を発信しております。番組の感想は専用メールもしくは専用フォームから、新着を聞き逃さないすりや無料サービス登録が便利、あなたの朝時間にポッドキャスト情報を必ず一つお届けいたします。そう、今日ですねご紹介させて、いただきました、質問をくださったですねみそやんさんのスタンド FM、 そして最近アンカーも始めたということで、すごくいいマイクでですね配信されようとされておりますので、ぜひポッドキャスト大学を聞いているリスナーの方もチェックしてみてください。概要欄の方に、みそやんさんのチャンネルのですねリンクを貼っておきます。 Thank you very much for joining Ricky's Podcast Courage. This podcast has been brought to you by DJ リッキーがお送りいたしました。 Have a wonderful and fruitful day. 素敵な一日をお過ごしください。チャオチャオ、バイバイ。This podcast has been brought to you by DJ Ricky.